自民党から国葬反省の声が上がっている。自民党も変わった。新潟県議の高見美香さんだ。新潟県の県内16市町村が半旗にしなかったが、反射的に覚えておくと叫んだ。高見さんが偉いのは安倍の国葬なんて変だよね。そう、本格的な考察ができたことだ。こんな偉い自民党が出てきたことは、自民党の本格的な脱皮に入ったと見ていいだろう。